って言いました。あ、なんか言ってました。タイトル、タッグのタイトルとか、なんか言ってました。やらない。やらない。ああ、オーケー。やりたいやつが。オーケー。そういうことや。やりたいやつがやる。そういうことか。分かったよ。ああ。これがペロンの答えってわけやろ。ああ、いいよ。俺は心機一転。なあ、このノアジュニアでやっていくことを。ああ。みんなで、このノアジュニアを作り上げていくことを。決めたわけや。そのためにも、あのタックのベルトは、俺には必要ないんや。なあ。だからよ、小峠さんや、俺に力貸してくれ。俺と、組んで、あのタックのベルト取りに行こう。俺はもちろんや。おい、おい、傭兵の天性の明るさはノアジュニアにとって必要なもんやからよ。ノアジュニアのために俺たちで無理です。ダッシュをね、絶対に取ろうぜ。オッケー、よし、やるぞ。おい、これから傭兵も一緒に仲間になって、俺たち全員でこのジュニア盛り上げていくぞ。よし、行きましょう。オッケー、よろしく頼むよ。すごい、すごい、元気っすね。元気。いえいえ、もうね、昨日のね、昨日はでもない、なんか体の疲労というよりも精神をものすごい使った感じで、なんか朝起きたらまた頑張らないと思ったんですけど、まあ稲葉選手がなんかね、ゴング鳴る前からあんな感じで、なんかあれなかったんですよ。知らない、使ってる逆恨みじゃないですか。確かに、まあ、ああいう場合は、まあ、ちょっとね、ああ来れば僕はちょっと冷ますように、はい、まあ僕ね、ドラゴンもね、もうあれはね、その場で廃棄が入ってるんで、もう俺はスープレックスより抑え込むというかね、まあちょっとクイックに見とってね、あいつのダメージあんまり持てないかもしれないけど、まあ悪くないうちはね、負けませんよ、あんなもんは。まあまた来るならいつでもやってります。いや、まあね、あの3人は楽しませてくれますよ。まあでも楽しいレベルですね。そうです。ああ、楽しいレベル。ちょっともうちょいまさきタミヤと言いたかったですね。まさきタミヤ触れてない。あ、触れてない、触れてない。僕、清宮触れてないです。まあこういうこともありますね。そうですね。まあ感謝ですよ。ありがとうございました。ありがとうございました。エベス・アライアンスですよ。なんかありますか、エベス・アライアンス。武藤さんが、え、俺のとこまで早く。
もう一度完膚なきまで潰してやるからな。そしておい、リング上で言っただろう、あいつに奪われた日本武道館のメインをな、おい、俺が今年中もう一回チャンスあるだろう、俺が奪ってやる。いいか、てめえらクソ野郎ども、これからはな、おい、剣を俺についてこい。